はテレビ朝日さんからの特番をやった時に、それを見た日テレさんが、まあ、うちの局にジャンプしてきてくれないかと。でついてはまあそれはテレビ屋さんが考えてることであって、で僕的にはだからそこは別に何の抵抗もないというか、そこに関しては2番煎じとかっていう考え方は全くなくて、うん、だからネットの例えば言及ですとか反応とかっていうのは全く気にしない。気にするのは唯一、まあ戦友でありながらライバルであるっていう、まあ本当そういう感じじゃないですか。はい。言えない。